皆さんこんにちは。タゲフー台湾ダーのちょこっと台湾語フレーズ、台湾ダー華ヒコンタイギーのコーナーです。台湾を応援するキャラ台湾ダーと一緒に台湾語を覚えて台湾人ともっと仲良くなっちゃいましょう。今回は意外と使うトイレ関係のフレーズ第1弾。トイレに行きたいです。我想要去便所一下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 。いかがでしたか？ここで一つ大事なポイント。台湾語は成長言語といって音の上がり下がりで意味が変わる言葉です。日本語でも飴と雨で意味が違いますよね。それがもうちょっと複雑になった感じです。この上がり下がりが違ってしまうと意味が通じなくなってしまうので、頑張って丸ごと音を覚えてくださいね。ここではカタカナの上に実際の音の上がり下がりを表した矢印を書いてあるので、それを参考にしてみてください。ではでは、もう一度聞いてみましょう。我想要去便所一下。さて、ここでちょっと文法の説明をしちゃいます。我は私という意味です。日本語みたいに男女で使い分けはしないので簡単ですね。想要は何々したいという意味です。とてもよく使うのでぜひ覚えてくださいね。想は鼻音なので鼻にかけて発音してください。去、これは行くという動詞です。これもよく使います。行きたい場所の前にくっつけて使ってくださいね。便所は日本語の便所から来た言葉で音も似ているので覚えやすいですね。ちなみに便所だとちょっと直接的すぎるなという時は洗手、手を洗うに言い換えることもできます。我想要去洗手一下と言ってみてくださいね。我想要去洗手一下。我想要去洗手一下。一例はちょっとという意味です。動詞の後ろや文末につけます。我想要去便所だけだとトイレに行きたいとなんだかぶっきらぼうで緊急事態な感じがしますね。そこで最後に一例をつけてちょっとお手洗いへと柔らかい感じを出しましょう。それでは今日のフレーズをもう一度大きな声で言ってみましょう。我想要去便所一下。我想要去便所一下。我想要去便所一下。いかがでしたか？次回はトイレはどこですか？便所ってどういというフレーズです。お楽しみに。よかったらチャンネル登録してくださいね。大家请多下，拜拜，再会。